はい、サバちゃん TV です。こんにちは、大志でございます。本日は、風新庄監督、今季は中4日は NG ですというテーマでお話をしていきます。まあ、NG なんてね、きつい言葉を使っておりますが、まあまあ、中4日やめましょうと。先発投手たくさんいますよという話をしていきます。というのもね、新庄監督がまあそういうことをちらっと、まあ、言ってしまって、ネット上がちらっと燃えているので、まあ、私の見解といいますか、一ファンが思うことをね、普通に述べていこうかなというふうに思います。まあ、結論ね、そんな大丈夫でしょと。うん。立山さんもいるし、そんなことは起こり得ないでしょというふうには思うんですけど、まあまあ、お話ししてまいりましょうか。まずですね、山崎福也投手がブルペンに入ったというところで、まあ、順調そうで何よりでございます。で、それを新庄監督がね、バッターボックスで見たとのことで、まあ、幼い時からファイターズ見ている福也投手にとってはものすごく嬉しい経験なんでございますけれども、まあ、インコースにね、投げ込むのが怖かったと。憧れの人なんで、怪我させたくなかったんで怖かったというふうに言ってるんですけれども、新庄監督曰く、球が動いて緩急の差がね、いい意味でそんなにないから、ストレートと変化球の差がね、そんなにない分、打ち取りやすい。1イニングを3球で終わるタイプだねというふうに言っています。まあ実際、サチアとしてね、球がちょこちょこ動く投手でございますし、三振取れるコマンドもあるというところで、本当にね、優秀な左先発投手でございますが、まあまあ順調に、調整ができてるかなというふうに思います。新庄監督もね、オリックス時代からサチア投手、投げてる姿を見て、いや、この投手 FA になるなら欲しいよと、取ってくれよというふうに言ってたということなので、まあまあもう惚れた、ままの姿でファイターズ来てくれて、先発として回ってくれるなという計算が立つ投手という感じですね。で、そんなすごくいいニュースだったんですけど、まあまあ福也投手がね、3球で終わるというところ、1イニング3球で終わるよねというところを見て、こういうテンポが良くて、パッパパッパ投げれる投手は、中4日とかで例えば、回したらもっと勝てるよねみたいな。で、今うち中継ぎも良くなってきてるから、7、8、9、ね、中継ぎ投げてもらって、6回を中4日で回すと、より良いかもね、みたいな話を、はい、してらっしゃったんですね。まあまあ、去年ね、実際中4日やっていて、鈴木健也投手がね、絶不調になっちゃったりとか、加藤投手もね、登板数増えないのに中4日で回されてた時期があって、まあ、結果的に、成績がね、一昨年より落ちるというところがあったんで、個人的には、何やってんのっていうのが強かったんですよね。中4日に関しては。で、それをまた今年もやろうって言ってるんで、まあ、私自身もね、まあ、この発言の温度感はそんな角度は低いと思うんですけど、いい思いはしなかったし、やっぱそれに対して、ね、私がこんな温度感なんで、きっと、元新庄監督嫌いな人とか、こう、不満に思ってる人からすると、その発言っていうのがより、マイナスに移るだろうなというのは想像たやすいので、まあしょうがないよねとは思います。こういうふうになってるのは。まあただね、今言ったように、新庄監督、まあ例えばみたいな、例えば中4日でっていう、そういう話し方だったっぽいんですよ。記事を見るにね。新庄の心情っていつも記事があるんですけど、その新庄さんが言った言葉をそのまま書くんで、まあ、十中八九想像してる範囲内だろうなと。別に監督、コーチで話し合って決めたとか、サチア投手と話し合って決めたとか、今の先発ローって考えたらこれがいいよねっていう、そういう温度感じゃなくて、サチア君いいじゃん、球動くじゃん、球動くってことは、1イニングすぐパパッと終われるじゃん。サクサク投げれるなら、負担少ないだろうから、仲良くか、行っちゃうか、みたいな。まあまあ、ジャストアイディア、ね、ブレストっていう感じなのかなっていうふうに思ってます。で、まあ、一応そのさっきも言ったように私は仲良く反対派なんですけれども、まあ、現状のチーム状況とか諸々踏まえて理由が3つあります。1つはまず日本人投手の体質にそもそも仲良くが合わないことが多いというところですね。例えば巨人の菅野投手とか、まあ、仲良く仲良く5日でなって放ってたことあったんですけど、結果的にそこからガタガタって崩れてしまいましたし、やっぱファイターズにいた投手たちも仲良か仲良いつか試して、こうガタガタと崩れたケースっていうのは見受けられますし、基本的に助っ
ット投手とかね、まれに会うことあるんですけど、日本人投手は会わないですね。っていうのがあるので、こう失敗した時のデメリットがでかいし、その可能性が高いっていうところですね。なんで中4日は基本的に良くないかなと。で、もう一つが、日本の日程にそもそも合わない。で、成功した時のメリットが小さいですね。うん。まあ、日本って、月曜休みの火水木金土日なんで、6人の投手を中6日で回すと、ちょうどみんな1週間に1回投げれるよねっていう、そういう登板回数になっています。なんで、中4日で回そうとすると、こう、詰まるんですよ、月曜日のところで。わかりますかね。あの、中4日、中4日で放ってるときに、中5日になったりするんですよ。1日空いて、オフの日があって。ってなってくると、そのオフの日でずれた分、他の投手もずれちゃうじゃん。っていうのがあって、均等に放れないんですよね。先発投手が。均等な感覚で。なんで調整が若干難しいよねと、はい、いうところがあります。なんで、こう結果的にね、いい投手の登板回数が増えるかというと、さっき加藤投手が増えなかったというふうに言ったんですけど、そういうケースが発生しちゃうんですよ。頑張って中4日、中5日で回したのに、結局オールスター休みに入って、ね、入ってしまったから登板回数増えなかったよねみたいなケースって結構あるので、まあ増えて1登板とかなんで、まあ、そのためにね、イニング数全部減らして投げたりとか調子崩したりとかっていうデメリットを背負うっていうのがあまりにも、まあ、理にかなってないので、メリット小さいから惜しくないよねというふうに思います。で、3つ目、長くなっちゃって申し訳ないけど、そもそも今季は先発投手が豊富かつ、行っちゃうと絶対的な投手は現状いない。ね、山本由伸が中4日で回れますってなったらそれは考えるけど、今はいないです。ね、みんな同じような実力、いい投手たちが。伊藤、加藤、幸也、上原、このあたりは全部スタッツが同じような感じなんで、一人の個人に、負担をかけて無理をさせるという必要性がないんですよね。中6日で。5人の投手ないし、6人の投手を回していけば全然いいよねという人数なんで、いや、やっぱり仲良くは必要ないかなというふうに思います。で、まあ、過去の例を見ていても、成功した例って、シーズン終盤オンリーでエースをフル回転させたい場合とか、あとはメジャーで、あるいはマイナーで投げまくっていた助っ人投手を取ってきて、ね、仲良くで回してもらってという感じだったりとかね、まあ、あるいはもう投げたがり、ネルソンみたいな。投手をだけを仲良くかれますとかっていう風にして、まあ、他の先発投手の登板頻度を若干下げてこう状態を整えさせてあげるとか、まあ、そういう特筆的な時以外はね、基本失敗しているという風に思います。なんで、まあ今期はね、本当にメリット薄いんで、まあ、例えば終盤にもうバーヘーゲンがもう今期無双しましたと、でバーヘはもう仲良くでも全然行きますみたいな感じの時に、じゃあまあバーヘーゲンを仲良くで回して、で5イニング投げてもらって、残りはロングリリーフで鈴木入れたりとか根本入れたりとかして、繋いでいこう、こうやって優勝とか A クラス残りの差を縮めていこうみたいな、まあ、そういうピンチっていうかチャンスっていうか、そういう終盤のね、危機的状況を脱するための苦肉の策であれば、まあ、考えてもいいかなと思うんですけど、まあ、基本的には中6日で回して全然いいんじゃないですかね。うん、セオリー通りで問題ないと思います。先発も中継ぎもね、豊富なんで、本当に根本、金村、上原といい年多いですし、北山とね、やっぱりそのローテの足りないよねと言ってる時に、まあ、仲良くかっていうのは相反する考え方かなというふうに思います。中島監督みたいに投手運用に余裕を持っていきましょうというところですね。っていうふうに話してきたんですけど、まあ記事見る感じ、何度も言いますけど、新庄監督別にこれ本気じゃないですね。うん、まあジャストアイディアで言っちゃう癖が今日も出たよねっていうだけだと思うので、まあとやかく別に考える必要ないかなというふうに思います。まあ私は立山コーチすごいリアリストで信頼できるなっていうふうに思うので、まあまあ立山さんがいれば、今年はさすがに、去年は先発足りなかったとかっていうのが一時期あったんでしょうがないけど、今年はないかなっていうふうに思いますね。はい、ってな感じで、まあ、中4日、中6日、先発ローテのお話について、何か意見があればコメントください。
今後もファイターズに関する動画を出していきますので、ぜひともチャンネル登録をお願いします。ではまた。